Round one. Fight! Round one. したくないな。ダン、ダンは分かりません。
Final round. Fight.よし。手遅れいくが微妙だな。なんと届かないかな。届いたとしてもプラ5からだから、なんか考えれば出てくるかな。
好き。いやー全部ダメだな。全部ダメだな。ぐらいしかないか。微妙だなこれも。近々。スキルをしてるんだよ。それだけ、それだけ意識。
Final round. Fight. Oh shit.になられた後の地上が分かんないんだよな。なんかもう一パーツだと思うんだけど。
てシフト取られたのを見てからボタン押せるかって話だよね。来たな。竜とザンギがどうしたって疑問だよね。今まで以上にきっちりやんなきゃな。本当に我慢強いやつがめんどくさいんだよね。反撃はやりやすかったね。見てから押す手で押してみようか。あー一応ギリギリいけるな。どうなるか分かんないけどランダム強いのか。ダウン復帰リバーさんになってない。
たらこれまでいけっかな。いや、いけねえ。基本コアコア出す。あ、届かないのか。あー、とことんいけてないな。シャガチューにしようか。スピードがいるのか。これきつい。あー、これ確認するともうダメだな。中攻撃は無理だ。シャガダイならいけるかな。中足とかね。難しいな。ゲージあったらそれ狙いたくなるよね。練習したいな。さて、力か。あ、違う。しゃがだい。ダメか。ダメか。
だな。された時も、ロデオも V シフト安定かなこりゃ。たくなんないな。やっぱロデオブレイク弱いな。影はだいぶ楽になった気がするな。なんでだろう。あんま変わってないな。遅くても11時半までにします。多分ギリギリ持ってそんぐらいでしょ。だからこの後だってそもそもさ毎日だから確定しないよね多分ね。
とどうしようか。ちょっと暴れさせて全部ガードにするしよう。ロデオブレイク食らったらリバーサー V シフトです。何にも届きません。ロデオブレイク終盤はないな。もう終盤、まああれか、跳ねてシフトさせてゲージレベル、でトリガーを閉じるぐらい見上げみよう。チャージ空中バックジャンプを EX で落とした後ってもうちょっと減るのないかな。心折れると思うんだけどな。
面白い。
ペースをつかんだらララで近寄る、なんだ、近づけなければサガットで、ペースつかんで寄っても昇竜で一回リスクを負って離せばサガット、ガイルに近いな。これは簡単だよね。ブラゴだから打撃リンだよね。ローテをやっちゃダメかな。難しいな。ロテオブレイク、ロテオブレイクなしでやってみようか。しばらくちょっと考えどこだな。ロデオやりたくなかったら止める。ザックさん、こんばんは。こんばんは。ザックさん、シフト狩りにスキル2って機能したりしますかね。シフト狩りにスキル2やってるんですけどね、あのシーンによりますね。シフト狩りができるシーンがそもそもララ少なくて、まあ、他のキャラもそんなもんなのかもしれないですけど、そこでは使えそうですね。ウォッチ、あーミスった。我慢たんね。ちょ、普通に飛べないんだ。すげえ、どうしますか。ザックさん、そうなんですね。妄想の中ではウハウハだったんですが残念。いや、でもまだわかんないですよ、全然。なんか変なね、浮き方するんですよね、スキルに。ジェン、ウーさん、ハロー、フロム、カリフォアニア。はい、ウーさん。ナイスとミートゥIs it first time? Here.
全、ウーさん。Thanks。ザックさん、スキルには多分なんですけど、あ、間違えた。スプリットリバーから、小技ヒット確認と投げのタックをするじゃないですか。で、投げの時はいつものこれでよくて、投げは避けられたのを見てから大パンでいいんですよ。で、ここまで入るんで、で、小技の時はスキル2かなっていうのがありかなっていう感じですね。あんまり良くないです。でもサガット増えた。ザックさん、展開重視ですね。トリガー1なかならって感じっすかね。あ、そうですね。トリガー発動してたらかなりいいかも。あ、いててて。うわ、投げてきた。やーよ。うわ、投げて返される。そんなんてあんの。あ、しまった。ザックさん、マツダスウェイが通常技キャンセルできたら相当強そうだったのに。わら。マツダスウェイって通常技キャンセルできないんでしたっけ？トリガーにって全然使ったことないから、わかんないです。使えないのかな？確かに、使えたら強そう。キャンセルで出ないんすか？超残念じゃないですか。あ、間違えちゃう。厳しい。ザックさん、確か生出しだったような。あれ？そうなんですね。違かったかな。
じゃあこのサガットで終わりにして、もう最後トリガー2を見てみましょうか。ミスター、そうだよね。よし、じゃあランクマは終わりにします。 I decided to finish today's ranked match。 ザックさん、できたら中パンチフラレキャンセル松田スウェイガーね、むちゃくちゃ良さそうですよね。やってみます。出ない。キャンセルで出ないですね。なるほど、よくできてるな。キーディス表示発動、大パンキャンセル末残念でした。ザックさんノーキャンでしたね。くーねえ、ララだけなんですよね、あの通常技キャンセルコマンド投げできないの。他のキャラ全員できるのに。このせいでアーマー技をね、あの取らせて投げるみたいのができなくてすごい苦労するんですけどね。他のキャラみんな中足コマ投げとかできるのに。もちろん連続ヒットはしないですけど。いやトリガー2はどうなんでしょうね。そうなんですよね。通常技キャンセル当て身もたくさんいますね。似てるのにですよね。ララだけなんですよね。まあ確かにこれ悪いことできそうですからね。キャンセルでなんだろう、これただでさえ強いですからね。普通に有利取って、なん絶対受けらんない。でもね、出す方も怖くて出せないですけど。ザックさん、X ホイール飲みできないって制限ならね、ほんとそう思います。それで少なくともララが困ることはないし、で他のキャラ的にもね、他のキャラみんなできることなんで別に文句ないと思うんだけどな。まあできないもんはあれですね、しょうがないって諦めてできること他探すか、なんか投書でもするんじゃないですか、あとは。それも別にでもね、やって損はないんだったらやってもいいかもしれない。トリガー2どうなんでしょうね。せっかくあるから使いたいんですけどね、どうも使える気がしなくて、考えれば考えるほどないんですよね。もうこの表裏だけっすよね。この表裏もね、シフトで透かされちゃうから。ザックさん、ジャンプ攻撃に完全対空はできますね。あれ発生7でしたっけ。ザッ
ザックさん、今回は。でもあれですよね、スウェーが避けて、避けるまでに何フレ ?3 フレ ?3 フレ目から避けるですよね、確か。で、違ったっけ。フレーム表を見てみますね。ザックさん、21フレがつかむフレームです。あ、最速でやると21フレ。なるほど。3フレ目から無敵になって、でチョークが、あれ、あ、チョークが8007フレでしょ。そうするとザックさん、13フレから投げに移行して7フレでつかむようです。なるほど。だとすると20フレかかるんですよね。いや、20フレかかるんだったらこれでいいですよ。考えれば考えるほどいらない。この技とか、この技がないんであればいいですけど、反応してこれ出せばいいですもん。ねえ、そうなんですよね。だから、まあ、対空つかめるようになったのはまあいいですけど、突き詰めていくと対空に使わないよねっていう技だと思うんですよね。相手がね、よっぽどバレバレのジャンプを発動してる時にしてくれたら、そりゃ美味しくいただけばいいんだと思うんですけど、上行けば行くほどね、そんな相手いなくなるので、でいてもこれでいいわけで、いやー、そうなんですよね。で、唯一僕ね、シーズン4までの終わり頃はザックさん、投げ埋め飛ばれても多分最速で着地つかめますね。あー、なるほど、なるほど、なるほど。やっといて、あ、違う、ついいつもの癖でこっちを出してしまう。こういうことね。ザックさん、300ダメくらいに増えたから少し勝ち上がったかしら。そうっすね。で、あれですよね、ここからはあ、違う、そうそう、これで表裏いけるから。ザックさん、そうですね、シフトされますけどね。ああ、いかないか、慣れないことやって、これ飛ばれないのかな、これ飛ばれないですかね。ジャンプ入れっぱにして、ジャンプ入れっぱで、オッケーオッケー。あ、掴むんですね。うん、いや、まあいい、そうっすね。ザックさん、飛ばれないと思います、標準キャラならね。そうですね、そうか。でもな、それもこれでいいんだよな。難しいところですね。もちろんダメージでかいからいいけど、そのためだけ選ぶか、前飛びでも振り向き直すのかな、確か。お、前飛び、ジャンプいらない。オッケー。あ、違う。ザックさん、直接弾無敵アバンテが出せればな。これ
れが最後までタマム敵になったんですよね。あとこれか、ゲージが減らなくなったんだ。なるほど。あ、エスキーバーを出せないんだ。アバンテになっちゃうんですね。あれですね、トリガーにもせっかくあるので繰り返しになりますけど、興味はあるんで、なんか使えそうだったら触ってみたいですけど、残念ながら今のところないな。Vシフトでとどめ刺された感じしますよね。一応この表裏からのタクは弱系だと思うので、弱系、まあ V シフトされても安全ではあるんですよね。ザックさん難しいですよね。はい、そうですね。そっから畳みかけられれば、 V シフトされる前提で畳みかけられるなんかいいのがあればいいんですね、きっとね。だから、ね、そうすると表裏から V シフトさせるっていう選択肢、意識としてはそんなことできるのか分かんないで言ってますけど、じゃなくてここから行きますけど、プラ5だよな多分な。多分このプラ3からぐらいか、プラ2ぐらい、プラ4、違うか、プラ4からいけるのか、だからプラ6取れるのか。まあ、これで5だから、多分密着の飛びからいけばいいのか。これに近いのかな、プラ5ぐらい取れるのか、この距離で。届かねえな。ザックさん、持続がサネならマックス7くらいいくんすかね。ねえ、すごいプラ5ぐらいのところから取ればマックスプラ7ぐらいいけそうですよね。距離が遠そうだな。ちゃんとやればいいのか、ちゃんとやってみましょうか。ついにね、めんどくさくなってサボっちゃいますけど、
がいた。まずこれいってみましょうか。プラ7。ザックさん、シフト連打のレコに飛びからコンボ決めるってやり方で自分はやってます。ああ、なるほど。そうですね、精度それで出るならそれでいいかもしれないですね。ここでプラ7ですね。これあれかな、ブレイク確定しないのかな。お、確定しない。なるほど。じゃあここに、ザックさん、そこからだと、立ち中 P、しゃがみ中 P、中足までもブレイク確定しませんでした。ああ、そうなんですね。立ち中 P でもいいのか。でも立ち中 P、しゃがみ中 P が、単発ヒット確認できる人はこれ出せばいいってことですね、じゃあね。ザックさん、見た目でブレイクさせたくなる技を出すのもありかもしれません。なるほど。でも、でもじゃない、いや、それはそれでとってもよくて、でブレイクさせたくなる技、例えば中足とか出して、立ち中 P もいいかも。でザックさん、ただまあランクマムーブっぽいですけどね。そうですよね。でそれをブレイク出させてシフトで狩る、それだってあれですよね、一発ネタで知ってる人にはもう二度と通用しないから、純粋にブレイク出さないでシフトで終わられるじゃないですか。そうすると別に相手有利にはならないけど、なんだろうな、表裏のチャンスをシフトで安全に逃げられて終わりっていう、相手 V ゲージ 0.5 使うだけになっちゃいますよね。もちろんね、通常投げすればお仕置きできるんで読み合いになりますけど、通常投げは投げ抜けされる、駒投げはシフトで透かされて確定取られる、打撃だと V ゲージ 0.5 消費させてそれだけで終わり。やっぱね、2択で勝つキャラじゃなくなってる、表裏で勝つキャラじゃないのかな。ザックさん、何かシフト切れた瞬間に弱肘の最終持続が重なるようなレシピがあればなですね。そこにそれこそさっきのダメだ、今何を言おうとしたかというと、スキル2って言おうとしたんですけど、表裏できないですね、それだと。プラ7取れてるのか。でもプラ7しか取れてないから、ダメですよ。弱肘12フレですもん。だからやるなら大パンとかかな。これいってみましょうか。大パン、普通にガードされてマイナー2で終わり。もちろん暴れは、ザックさん、13が欲しいんですよね、わら。そうですね、13あったらね、それこそ EX 駒投げでもいいし、いいっすね。
台パン、プラ7でしょ？しゃがみ台パン、タッチ中継、タッチ中継か、タッチ中継行ってみましょうか。ザックさん、デス13、神のフレーム。立ち中継。いやー、惜しい。でもあれか、やらなくても計算できましたね。まあ、届くってのが分かったと。中盤も届くかな。中継でマイナー1ってことは持続の3フレ目が当たってるから、中盤だと持続の4フレ目が当たる。そうするとそこからプラス8取れるのかな、届けば。行ってみますか。再生設定間違えた。あれ？なんか間違えたかな。ごめんなさい。もう一回。届かない。そうっすね。届かないな。ザックさん、グラップを3フレ暴れを潰せるように重ねてキャンセルトリガーしてシフトもケアするって動きを考えたんですが難しかったです。グラップを3フレ暴れを潰せるように重ねて、はいはいはい、こういうセットプレイじゃなくてグラップ重ねをするってことですね。で、リバーサーシフトを読んでってことですよね。そう、それ僕も考えたんですけど、そもそもクラップ重ねられないよなってなりました。そうなんですよ。すごいわかる。なんかね、相手が受け身を取らないって分かってる時だったらいいんですけど、なんかクラカン、ダイヤシクラカン。ザックさん、端で X サンダー矢印、タチコタ矢印のキャンセルクラップトリガーでできるキャラいるんですが、キャラでばらけます。ああ、面白い。ザックさん、竜は相打ちする。面白いですね。なるほど、そういうことか。空中復帰からクラップか。なるほど、すごいですね。いろいろやってますね。空中復帰からクラップか。なるほど、なるほど。ザックさん、8取れますが。なるほど、ちょっと僕も後でやってみるかもしれないんで、ちょっとやり方だけ教えてください。多分これでいいだと思うんですけど、合ってるかどうか。リュウにしてみましょうか。ザックさん、相打ちで。かりんにはキャンセルトリガーできなかったっす。なるほど。普通にレコード再生すればいいんですかね。で、開始。これを覚えさせておいて、しないにしといて。ザックさん、 X サンダー矢印タチコパノーキャン弱サンダートリガー1サンダーコパンキャンセルサンダー、間違えた。こんな感じですよね。今 EX なしだったけど、
さん、タチチューピーで追い打ちからキャンセルクラップを微試して着地に解放してトリガー発動とかあるんですが、いかんせん体感すぎて。わら、ザックさん、そうです。で、追い打ちからキャンセルクラップを微試して着地に。ありがとうございます。ああ、でもなんかまだありそうですね。これ諦めないといいな。ザックさん、タチコパノーキャンセルですね。スイカさんキャンセルしちゃってます。ノーキャンの方ですね。ありがとうございます。ザックさん、タチコパノーキャンセル弱さんだ。わかりました。おー、すげー、なるほど。でもヒットしないもんな、これ。さ、全部ガードにすればいいのか。ザックさん、それがキャンセルできたりできなかったり。なるほど。ああ、キャンセルしちゃった。ザックさん、もしかしたら自分の操作が最速じゃなかったのかも。だったらすみません。いやいやいや、でもな、いやいや、あの、この視点はなかったのですごいありがたくて、ちょっと考えてみて。ザックさん、最後にキャンセルトリガーでケアですが。はい、ザックさん、てか、スキル2から弱肘にその場受け身に3フレ暴れつぶしクラップ。後天受け身にはどの道持続で有利とかありそうっすね。ザックさん、弱肘で締めて。面白いですね、確かに。なるほど。ザックさん、いずれも橋限定だし、そもそもレベル上がってきたら橋でシフトしてくれなそうですね。そうですね。で、あと橋でシフトするときは、出すとしたらブレイクまで出しますよね、きっとね。で、まあそもそもしないか。2段目からガード。
あれ、そっか、じゃあ全部ガードにして、やっぱり暴れさせないとダメか。プラ銃だから、ザックさん、空中サンダークラップ矢印弱肘追い打ちなしからの着地コパでフレーム消費矢印クラップ重ねとか必要になってくるかも。バレバレだ。おやすですね。で今プラジュー取れましたね、これね。プラジュー7、8、9、10。ザックさん、トリガーにキャンセルまでできればブレイクガードから押し置きできそうなんですが。本当ですね、スウェーね、できたらすごいいいのにな。というか何のためのこの当て身トリガーなんでしょうね。言ってもまあしょうがないですけど。そっか、なるほど。いや、ありがとうございました。なんかまだ詰めるっていうか探してみる価値のあるところいっぱいありそうですね。端じゃなくて真ん中でやりたいですね、この辺をね。それこそだから、表裏の時は伸びしろわかんないけど、もうちょっとちゃんとやってみて。ザックさん、そもそも通常時レベル1クラップの持続が心配ですが、途中で消えそう。ザックさん、真ん中でやりたいですね。ね、真ん中でやりたいですよね。プラ10取れるけど、なんも。お、これが届く。うん、普通にマイナス4。ザックさん、弱肘締め矢印前捨て大クラップトリガーとかどうでしょう。前捨て大クラップトリガーと、なるほど。ザックさん、前捨てした時点でララマイナスでしたっけ。プラス取れてんじゃなかったかな、すごく。すごくプラス。ザックさん、あ、有利ですね。だから前捨てまでしても OK で、前捨て1回はして OK、リバッサシフトを入れると、リバッサザックさん、20来ました、ね、これなら重ねいけるかも。クラップの発生19とかなので。あ、間違えた。
してクラップ。クラップが遅いですね。ザックさん、それをキャンセルトリガーで。キャンセルトリガー、ああそういうことか、そういうことか、あ、分かった分かった。ザックさん、すごいすごい。キャンセルできませんか。やってみます。こうですね。なるほど。どうだろう、出すのに今精一杯で逃げる余裕がありません。ザックさん、青光り中にトリガー。見てからってことですね。ザックさん、オーケアできた。あー、入れ込みじゃないとやられてから発動はできない。入れ込みならできます。でも面白いですね。これ、リバーサシフトしないとどうなる。まあ普通にこうなるのか。なるほど。ザックさん、ブレイク出された場合は弱サンダーにしておけば相手被弾しそうですね。ザックさん、読み合いすぎる、わら。いや、面白いっすね。あり、なしで言うとまだ判断つかないですけど、何せトリガー全部使っちゃうから。でも、すごいな、これは。でもな、考えろ考えろ。ちょっと、いや、これはどっかにメモっといて後で忘れないようにしようと思いますが、相手がシフトしてきたら有利継続、トリガー状態で。で、ガードなら普通にガード発動トリガー。ザックさん、橋ならそこそこ詰ませられるんですが。まあでも密着ですからね。でも今までには条件があって、相手がその場受け身なんですよ、これ。後ろ受け身の。ザックさん、弱クラップがサネ固定できますし。そうですね、橋なら。発動しない。発動しない。ザックさん、後ろなら大幅有利時ってだけですかね。ガードしなかったですね、今。第のクラップ届かなくて。発動はしなくて、でクラップも届かない。もう一回。こうか。難しいところ、これは強い気もします。ザックさん、届かないの悲しい。ねえ、届いてガードさせられたら超いいんですけど、届かない。ザックさん、届け、わら。こうか。いやー、一発ネタだな。いや、いやありだとは思いますけど。次、次ね。受け身しない場合、
で、ちょっと待ってね。普通に起き上がらせましょうか。ザックさん、ゴフレ伸ばした持続はこのための強化じゃなかった。わら。ねえ、これ届いたら熱いですけど。多分ね、これね、キャラによって当たるんですよ。別に、もうここまで重箱の隅だと、よっぽど最後の最後、もう10年間このシーズンやるぐらいのやり込みじゃないと効かないけど、ね、これこの辺のキャラにすると当たるんですよ。ザックさん、ダルシムにはいけそうですか ね、いけそう。ダルシム影にはいけそうですよ。ザックさん、ダルシム、影が短いんでしたっけ？そうですね、ダルシム影が短い。で、キャミも短いです。ほら。届きますね。ザックさん、熱い。ザックさん、これバクステできなかったら最高だけど。本当ですね、今でも届かなかったな。ザックさん、そんな都合よくなさそう。あ、届く届く、最速でやれば届きます、ちゃんと。届く届く。ちょっとあれですね、これはいろんなパターン、相手のキャラ、V シフトするしない、受け身後ろその場受け身取らない、全パターンちょっと検証して、でもこのキャミーあたりのクラス、キャミー、ホンダ、エド、セス、この辺が、シフト短いので、この辺のキャラだけでも使えたらいいですね。ザックさん、トリガー1中ならそもそも届きそうですね、ほとんど。ああ、確かに確かに。もう一回竜戻してみましょうか。まあ、届いてもなんか届くまで時間がかかるから対処しちゃう、バクステとか。ザックさん、ただトリガーキャンセル発動ケアがなくなるからダメだ、バクチすぎる。ああ、そうか。難しい。そうか、ダメっすね、そもそもね。発動中。あ、しまった。後ろ受け身。違う。よし。発動。ザックさん、いろいろよくできてる。V シフト目。ちゃんと届きました。よくできてんな。ザックさん、あー、武器がそもそも変わるからフレームも変わってきちゃうのか。そうですね、難しいっすね。ちょうど当たんないもんな。微妙に前歩きとか入れればいいのかな。
ザックさん、有利が多いんですよね、確か。はい、あの前捨てまででプラ20だったので、これでプラ20、あれ25になってる、あ違うか。なんか違う、25取れてる、そんなバカな、あれさっき20じゃなかったっけ。25か、あれなんかさっきと違う、間違えてますかね。25か、ザックさん、後ろ受け身なので25です。あ、失礼、そうですね、さっきその場でやってました。ザックさん、その場が20、その場が20ですね。じゃあこれに対してビアルフダメですね、これは暴れ食らうな。まあ暴れは食らうのか、その場だと普通に。反撃して前捨てまでした段階で、相手の受け身を見て、後ろだったら弾出す。いやー無理だな、弾は出ないですね。ザックさん、これなら戦ってる中で普通にヒット確認してクラップトリガーした方がマシまであるか。なんか惜しい感じですよね。それだったらこっちの方がいいですよね。まだね、ザックさん、X シューティングピーチが欲しい。え、これ見てもらいましたっけ、これ変な受け方するの。これすごい可能性感じてるんですけど今。プラ10取れるんですよね、ヒットすると。でガードでもプラ5なんですよね。ザックさん、タマコさんのツイートで見ました。あ、そうなんですね。やっぱりスキルに使ってる人はこの辺もたどり着くんだ。まあでもこれも微妙かな。まあいや、これは余計な話でした。通常後ろに届くか、ザックさん、それ弾にするとどうなるんですか。弾、なるほど。なんかあれですね、いい感じかも。ガードさせると、ザックさん、スロー中に弾素がねえ、プラス取れるな。弱玉なんですけど、他の強さ中五分、間違えた、ごめんなさい。第五分、ザックさん、さっきの低いヘビーヒールじゃなくて低い玉は出せるんでしょうかってとこです。ああ、ごめんなさい、さっきのそういうことですね。残念ながら出せますが、あんまり嬉しくなかったです。これを マイナヒットさせてマイナ3かな、確か違ったっけな。
やってみますね。ザックさん、あらら。ケーが出ちゃった。ザックさん、かっこいい。わらわら。あれあれ。全部最速でやるのダメっぽいですよね。ザックさん、めちゃくちゃ新技感はありましたね。かっこいいですね。ヒットさせて、マイナス3。これやっぱりやるなら、さっきも言いましたけど、ヘビーヒールの方で、これガードさせてプラゴなので、あ、やるならこっちで、ヒットしてたらプラ10なんで、シャガダイがつながる。プラゴなんですよね。どれもなんか面白いけど届かないですね。これプラゴ取れるの？本当？ということは？なるほど。今のは後ろ受け身、その場。うん、悪くない。シフトしない。ザックさん、しかしこれ相手の下段とかでもワンチャン打ち負けそうな気がしますね。ヘビーヒールのくらい判定大きいので、見た目通りの高さなんですかね。いやー、ですね、ヘビーヒールは、さすがに足払い系には勝てるんですけど、立ち技打たれると負けですね。ザックさん、まあまあ、いずれ修正きそうですし。ね、手入ってほしいですね。あとあれか、受け身なし。あ、受け身なしは問題ない。その場でシフト。ザックさん、調整で大パンクラカンヒールがつながってほしかったです。本当ですよね。それぐらいやってほしかったですよね。アバンテでできることだからいいと思うんだけどな。シフト出してくれれば、これが有効。何も届かないか。ザックさん、X 肘までつなげられるのに、ええやんええやん。へへへ、本当ですよね。
シフトじゃない、スキル2からはこれが一番良さそう。前捨てヘビーヒール、これがリスクないです。最悪ヘビーヒールガードされて終わりトリガー中ならなおよしですね、きっとね。本当かな。これありっすね、多分ね。通常受け身でしょ、後ろ受け身。ザックさん、立ち中 P がキャラ切りで届きますかね。ね、端っことかだったら届くかもしれないですね。後ろ受け身だとすかされる、トリガー中。マジか。ザックさん、一気に誠っぽくなってきた。確かに確かに。トリガー中ダメか、超残念。いやトリガー中はダメだ。ザックさん、え、ザックさん、きつい、わら。きついっすね、惜しいな。通常に対しては、間違えた。パンチ。ザックさん、トリガー中はディレイでヘビヒール派生じゃないっすか。ね、そうですね、そこまで練習しないとダメですね。中盤届くかな、届かなそうだな。これあれですね、もうどれも終わらない。ザックさん、やりたくないけどね、相当なやり込みですよ、マニアック。さっきのキャビン、無限にトレモやんなきゃいけないですね。ザックさん、ララ、Vシフト？全然わかんない。そんな感じ、そんな感じ。いいっすね。あ、トリガー発動か。忙しい。届いた。届きましたよ。だからあれか、 PC か。ザックさん、おお、キャラ切りでいけましたね。いけましたね。ちょっと笑える。いけましたね。でもな、これ、通常受け身のみですね。その場。ザックさん、これはやり込み要素ですかね。遅らせヘビーヒール。いけるいける。遅らせました、今。そのまま。そのままだとダメで。遅らせ。ごめんなさい。出すまでは最速。
ヘビーヒルだけ送らせ。いける。ああ難しい。ザックさん、それか、リアルキスキルに、それ以降最速でもいいかもっすね。そうっすね。ほんのリアルキですよね。ああ、こっちのが安定するかも。その場受けに走ってよければ OK ですね。こっちですね、多分ね。ザックさん、それならもう少し届くキャラ出てくるかも。またそういうことを言いますか。行ってみましょうか。これ竜でいければありかもね。でもそうすると今度はその場受け身サンフレ暴れとかに行かないといけないと。これはスキル2の時代かもしれない。割とマジで。スイカさんの動画で知った X 肘対空も12フレでやりやすくなってそうですし。そうっすね。EX の肘は相当恩恵ありますよね。最後に、ちょっと待ってくださいね。通常受け身でしょ？で、ダウン時に5番に。普通に3フレを入れますと。でこれをオンにして同じことやります。あ、待ってまだ追いつかない。これに負けんのか。そもそもクラスでビアルキじゃなくても負けるかな。負けますね。そもそも最速でも負ける。多分ね、サンフレが立ち技の相手はダメですね。ザックさん、そうっすね、仕方ない。ね、ここはしょうがないですね。しゃがみ、まあ4フレ技になっちゃうけど、これでどうだろう。うん、これは安全。ザックさん、そこは弱肘2回から埋めとかになるんですかね。こんなもんすかね。
前捨てせずに体感か。いやダメだ、そもそもスキル2がペンって落とされちゃうんだ。まあしょうがないですね多分ね。まあこれはしょうがないだろう。これスキル2発動、ですよ、ここから行けばいいわけで、ザックさん、ここって冷静に前飛びでもフルコンですよね。そういや、まさか。うん、まあそうですけどね、対空されちゃうかな、さすがに。あのスキル2問に読まれてたら対空されちゃいますけどね。何もされなかった時がぶっ飛すぎるか。これは気まずいっすね。ねえ、対空されちゃいますよね多分ね。普通にめくり昇竜されちゃう。でやっぱりスキル2の方が優秀で、特に発動中は。してなくても、ザックさんだったらヒールすね。ねえ、あれこれ何フレ取れてんだ。
プラ5か。ノーマルでこれだと強いですよ。通常受け身これ行ければ、普通に強いですよ。ザックさん、これ真似して使ってみます。マコトララ確かにマコトっぽい。いや、ありがとうございます。ちょっと悪くないの見つかりましたね、1個ね。ザックさん、これさせたいから、ちゃんと2択仕掛けないとっすね。そうっすね。これ大きいと思うな、すごい。これラウンドをひっくり返せるパワー持ってますよね。だってこれ素晴らしいのはゲージ使ってないんですよ。いや、ここもっと伸びるか。ああ、ダメか。飛ばしちゃダメか。ここまでか。でも十分じゃないですか。ザックさん、竜の電波と一緒で、パンチ技ヒットで2を付与しない？ララちゃんも。そしたら絶対トリガー2使わなくなります。わらわらよっしゃー、ありがとうございます。なんかこれはちょっと実戦で使ってみる価値ありますね。トリガー発動版とノーマル版両方ある気がする。これ評価実戦でしてみます。すごい嬉しい。なんだろう、相手の行動によらないよってこう行動されちゃうと簡単に、なんだろう、ダメージもらっちゃう逆にっていう穴がないから素晴らしいですねこれ。お、いいの見つかった。もしなんかいいの見つかったら、これ周りでもこれ周りじゃなくてもまた教えてください。これは面白かったな。よし、すいません、結構遅くなっちゃった。でもすごい有意義でした。ありがとうございました。ザックさん、ありがとうございます。よかったです。
やこちらこそ本当に、まあ最終的にねこのまんま使わないかもしれないですけどね。了解しました。はい、じゃあこれで今日は終わりにしようと思います。ありがとうございました。ボノさん、ありがとうございました。終わります。失礼します。